I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Hello everyone, this is a continuation of One Piece Pirate Warriors 4. Please enjoy. And this will probably be the last part of the Alabasta arc. ワンピース海賊無双4やるか。水をかぶれし、ナイフも刺さるでしょう。避けた、どこへ。すべてを許そうニコロビン。なぜなら俺は花から誰一人信用しちゃいねえからさ。なぜ生きてるんだ。何度も何度もなぜてめえは俺に立ち向かってくる。まだ返してもらってねえか。お前が奪った国を。おかしなことを言うやつ。国はこれからもらうのさ。俺たちがここに来た時にはもう特区になかったのに、あいつの国なんて。ここが本当にあいつの国ならもっと戦ってられるはずだ。今お前の目的はこの国にはねえはずだ。他人の目的のために死んでどうぞ。リビオン、人には死ぬなって言うくせに、自分は一番に命を捨てて人を助けようとする。だからその厄介者を見捨てしまえばいいぞ。俺は死なせたくねえから仲間だろうが。
どうあって俺をぶちのめしたいらしいな。俺もお前を目障りな敵と認めよう。柱から水が出たぞ。もしかしたら他の柱も。はっ、レッド。無駄だ。デザートディナソーレ。さあ。はっ、レッド。よっ、ロケット。ナイフ。はっ、レッド。よっ。はっ、レッド。よっ。ほっ、じゃあ。はっ、そこまでだ。ソーレ、まだまだ。はっ、レッド。よっ、ロケット。キャレル。はっ、レッド。よっ、ロケット。はっ、レッド。よっ、はっ、レッド。よっ、ロケット。ナイフ。しまった、カロドロ。よっ、ロケット。でお前をぶっ飛ばせる。はっ、レッド。よっ、ロケット。ナイフ。はっ、レッド。よっ、ロケット。はっ、レッド。よっ、ロケット。ナイフ。はっ、レッド。よっ、ジャケオーブチン。まあ、クザクの。このクモのバズーカ。俺はてめえのような駆け出しの海賊が勝てる相手じゃねえ。俺を誰だと諦めろ。リビが国を諦めねえ限り、俺も戦うことをやめねえ。例えてめえが死んでも、死んだ時はそれはそれだ。オーブチン、もう、もう、レッド。よっ、ロケット。ナイフ。はっ、レッド。お前がどこの誰だろうと、俺はお前を超えてえか。ゴムゴムのデザートストーム、ラスパーダ。死闘の末、ルフィはクロコダイルを撃破し、バロックワークスは壊滅。アラバスタの反乱は麦わらの一味とビビの活躍により終結した。束の間の休息と宴に興じるルフィたちだったが、海軍は彼らを捕らえるべく海上封鎖を敢行。ゴーイングメリー号を心配する一味のもとに船は無事だと連絡が入る。その相手は敵として戦ったミスター2ボンクレーだった。ダチだからよ。さらにミスター2はビビを待つという一味の友情に心を打たれ、部下と共に自らおとりとなって海軍の攻撃からルフィたちを逃がす。男の道をそれるとも、女の道をそれるとも、踏み外せぬは人の道。散らばもろとも誠の空に咲かせてみせよう。オーカマウェイ、ボンちゃん、俺たち
一方ビビは一味と共に航海を続けるか、それとも国に残り王女として生きていくか、一つの選択を前にしていた。その選択に結論を出したビビはクロコダイルの脅威が去ったアラバスタの国民に向け演説を始める。少しだけ冒険をしました。それは暗い海を渡る絶望を探す旅でした。暗い暗い嵐の中で一隻の船に会いました。船は私の背中を押してこう言います。お前にはあの光が見えないのか。海に逆らわず、しかし船首はまっすぐに、たとえ逆風だろうとも。そして指を指します。見ろ、光があった。歴史はやがてこれを幻と呼ぶけれど、私にはそれだけが真実。そしてみんなー、ビビー、ほら来た、ビビー、船を戻そう、急げ。ビビちゃん、海軍もそこまで来てるぞ。お別れを言いに来たの。今なんて、私一緒には行けません。今まで本当にありがとう。冒険はまだしたいけど、私はやっぱりこの国を愛してるから、だから行けません。そっか、私は印なら罰がいい。なんで、海賊だろ。でもあれ本来相手への死を意味するんだぞ。いいんだ、罰がいいな。ビビ、かっこいいもんな。うん、私もそれがいい。なんでもいいから書けよ。本題はそこじゃねえんだ。これでよし。私はここに残るけど、いつかまた会えたらもう一度仲間と呼んでくれますか。いつまでも仲…バカ、返事しちゃダメ。海軍がビビに気づいてる。私たちとビビとの関わりを証拠づけたらビビは罪人になるわ。このまま黙って別れましょう。これから何が起こっても左腕のこれが仲間の印だ。